はい、おはようございます。こんにちは、こんばんは。健太店長です。今日も元気に動画を撮っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。今回の動画はですね、ゲーマー歴約30年の健太店長がおすすめする Xbox の幼芸のコーナーでございます。タイトル長いですが、パート2ですね。はい、パート1ではですね、シャドウウォーリアー2を紹介したんですけども、今回はこれです。サージャンシミュレーター2。カミカミなんですけど、一応発音がよくわかんないんですけど、サージャンって書いてありますね。はい、サージャンシミュレーター2。はい。今ちょっと内臓ひっぺがしてますけども、手術のね、外科医のシミュレーターのゲームですね。はい。物理演算エンジンを搭載した、まあ、リアルな動きが、まあ、売りの、手術シミュレーター。はい。まあ、バカゲーのですね、部類に入るタイトルかなと思います。はい。まあ、ちょっと紹介していきたいんですけども、まあ、結構有名なゲームなんでね、今更紹介するまでもないんですが、まあ、そもそも僕のチャンネル、ゲームのチャンネルじゃないんで、まあ、リスナーさんゲームあまり詳しくない人多いんで、まあ、Xbox 買えばこんな面白いゲームできるぜっていうのがね、ちょっと紹介したかったんで、首取れちゃった。はい。あんまり俺のゲームの動画需要ないんですが、まあちょっと一部からはリクエストがあるんでやります。はい、今ですね、これあのハンマー持って、まずね、骨を割んなきゃいけないんですよ、こうやって。はい。手術するためにはですね、これあの骨を割らないと内臓の手術ができないんで、そっからまず始めるっていう結構難しいゲームなんですよね、これ。で、操作がね、めちゃくちゃ難しくてですね、慣れるまで。なので、あの、ステージが、1ステージもクリアできなかったんで、これちょっと自分でね、あの、練習用のあの、マップを作ったんですね。はい。で、今その練習用マップでちょっと練習してるんですけど、これめちゃくちゃ操作難しいんですよ。はい。これ今刺してるのがね、止血用の薬なんですね。止血用の注射で、はい。なんか出血を起こしたらこれを打たないと、まあ、患者が死んでしまうんで、必ず打たなきゃいけないんですね。なんか、肺がなんか取れちゃったけども、はい。で、まあ、骨を割ったら、メスでですね、内臓を、まあ、なんていうんですか、病気に侵された場所を外すんですね。これですね、肺とか今取れましたけど、で、これ、物理演算、あ、バグってる、ほら、物理演算エンジンがね、結構、じゃじゃ馬でございまして、ほら、もうこれ、死んだろこれ。はい。まあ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 。これ練習なんでね。これは死んだね。うん。だからこれを本番でやると死んじゃうんで、ステージ失敗になっちゃうんですよね。はい。むちゃくちゃだな。絶対にこいつに手術だけはされたくない。はい。なんか取れたぞ。うわ、なんか気持ち悪い焼きそばみたいなのが。はい。まあこんな感じでですね、ちょっとまあ、まあ、プレイヤーの手を操作して、手術をしていくっていうゲームなんですけど、まあ、グラフィックが結構ポップなので、あんまりまあ、グロくはないかな。うん、グロゲーっていう感じではないんですよね。うん、で、結構ね、あ、これ首取って、また戻すとつくんですよ、これ。はい。なので、実際のストーリーモードでは、こういう、なんていうんですか、取り外しを駆使して、移植手術とかを、まあ、こなしていくゲームなんですね。はい。ただ、まあ、こうやってふざけて、例えばね、まあ、みんな絶対こういうゲームってふざけるでしょうから、まあ、それもバカゲーのね、醍醐味なんですけど、はい。こういう風にね、間違った移植とかもね、できるんですね。うん、まあ、実際いじくれるパーツがね、そんなに多いわけではないんで、まあ、このバカゲーなんだけど、こうやってなんていうんですかね、とにかくめちゃくちゃに遊ぶっていうやり方をすると、意外とね、なんだろう、すぐに飽きが来てしまうんで、やっぱりちゃんとステージをクリアしていくっていうのを、まあ、メインで遊んだ方がね、面白いゲームだなとは思いました。はい。あとはね、マルチプレイがかなり熱いみたいなんですけど、ちょっとなんかね、僕の、まあ、
タイトル、これ、ちょっとバグってて、全然マッチメイクされないんですよ。なんで、ちょっとね、一番醍醐味のマルチプレイがね、僕まだ未プレイなんで、ちょっと残念なんですけど、はあ、まあ、遊ぼうと思えばこういうバカゲーチックな遊び方もまあできますよっていう、はい、こんな感じでね、ちょっとなんていうんですか、こういうの、本当に。マッド外科医、はい。まあ、意味はないんですけど、まあ、こういう遊び方も一応できるよっていう、失敗しまくるとね。そう。で、さっきからね、ボコボコ、僕、手でもいでるんですけど、まあ、どんだけ患者脆いんだよって話だけど、本来こうやってノコギリとかでね、切っていかないと出血多量になってね、すぐ死んじゃうんですよ。本当に難しいゲームで、これ。本当はああやって切って、やるんですよね。ちゃんとノコギリとかで切断すると出血量が抑えられて、まあ、ステージのクリアの評価が、まあ、良くなったりするっていう、そういうゲームです。だからちゃんとゲームとしては一応成立してるんですね。はい。結構面白いですよ。じゃあちょっと実際にまあステージをね、ちょっと1ステージだけまあ見ていきたいんですけども、はい。まあ、こういうロビーがあって、ここでマルチプレイとか自分のマップ作るとか、まあシングルプレイ、これがストーリーですね。選択して、まあいろいろモードを遊ん、まあ選んで遊んでいくみたいな感じなんですけど、なんかね、マルチプレイやりたいんだけどバグってるんですよね。僕の多分、この本体がおかしいのか、ちょっとわかんないんですけど。はい。まだね、本当に操作に慣れてなくて、これ、チュートリアル終わった後の、なんか喋ってて。チュートリアル終わった後の1ステージ目なんですけど、全然クリアできないんですよね。で、実際ステージ蓋開けてみるとですね、ただ単純にその手術をすればいいだけのゲームではなくて、まずね、手術室にたどり着くまでにね、なんかいろいろこういうなんていうんですか、これ、アクションパズルっていうんですか、いろいろステージをね、進んでいかなきゃいけないんですよ。まあちょっと割愛しましたけど、こういう風にちょっとカードキー手に入れて、ロックを解除して、こうやってやっと手術室にたどり着くみたいな、そういうね、ゲームなんですよね。だから一応ちゃんとゲームとして成立はしてます。はい。で、こうやってちょっとこの、ね、患者さん見て、あ、心臓悪いんだ。心臓を変えましょうみたいな。これ1ステージ目から心臓移植っていうなかなかハードなゲームなんですけど。じゃあまず骨を割って、胸のね、胸骨割って心臓を取り出さないとなっていうところから始めるっていう。ただハンマーがどうしても見つからなかったんで、まあこういう周りにあるものでちょっと代用していくみたいな。今回僕はちょっとこの酸素ボンベ的なのでね、割ることにしました。本当に見当たんなかったんで、何にも割るものが。しかし心臓移植の時ってこんななんか、胃腸の方までお腹開く必要あんのかね。あ、割れた。ほらね、こうやっていろいろ代用は効くんですよ。割れてますね、ちゃんと。ちょっと荒っぽいけども、まあ、ほら、割れた、割れた。よし。ね、こうやって骨をまず割って、で、心臓を取り出すためにはこの肺が邪魔なんですよね。はい。ただ手でもぐと、出血がひどいんで、これって最初に、止血剤と、輸血用の注射をね、用意しておくんですよ。で、ここに注射を用意しておいて、まあ、これ、クリアのね、方法は人それぞれですけど、僕はこうやってメスを持ってきて、出血を最小限に抑えて、肺をまず切り取ると。まあ、でもいろんな本当クリアの方法があってね、面白いです。はい。まあ、自由度は高いかなと思います。持つとこは一つでね、変わるから難しいんですよね。本当に難しい操作が。で、こう、手を調節して、最小限のとこだけを、メスを入れると。はい。まず肺を取り出さないとね、心臓、うーし、うまくいった。ね。もう一個肺があるんでね、もう一個、取れねえ。まあ、その前に一回これ、止血剤を打たないと死んじゃうんで、止血剤を打ちます、黄色い。これどこでもね、いいみたい、打つところは。
痛そうなとこ打つな、これ。はい。で、これが血で止まったんで、で、失血量がね、ひどくなると死んでしまうんで、ステージクリア失敗になっちゃうんで、こうやって輸血します、途中で。はい。最初にしといてもいいんですけど。よし。で、灰を、むしり取って、こと。だいぶ内臓の扱い方雑で、あー、手が取れた。まずいまずい。これ腕とかね、足が取れると出血がめちゃめちゃ早いんで、まずいぞ。まずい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 、これすぐ手からね、よしよしよし。すげえ簡単な構造だよね、ついたり取れたり。これはなんだ、これは違うな、なんか違うのが取れた。あった、心臓、これが心臓ですね、多分ね。これを、これが病気に侵されているので、まずこれを取れたか。あ、取れた。ちょっと色がおかしくなってる。もうやっぱりこれ病気の心臓ですね、これ。これを、今度ね、これがね、またか、なんか鍵になって、ここの扉が開くみたいなね、感じなんですよ、これ。初めて心臓取り出せたんで、あれですけど、これで多分後方の扉が、え？これカードキーもないとダメなパターンだ。でも、とりあえずカードキーゲットしたんで、ちょっとここ割愛しますけど、はい。心臓プラスカードキーが必要だったね、ここ。で、多分ね、ここに移植用の心臓があるんで、あったあった、これだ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 。まだクリアしてないんですよね、一回も。これで、これでいいの？あ、これでクリアだ。はい。他の内臓ってそこら辺に放り投げたままだけどいいんだ。心臓移植さえできたらいいんだね。はい。あれ？これゲーム画面だと実績解除されてるんだけど、これ録画画面だと実績の表示出てこないですね。そういうシステムなんだ。はい、とりあえずですね、まあ、一通り1ステージまで紹介したんですけど、どうでしょう？これがですね、サージャンシミュレーター2っていう、まあ、Xbox でプレイできる Xbox One ですね。あとはパソコンだかなんかでもできるみたいなんですけど、はい。まあ、いわゆるバカゲーの部類に属する、ちょっと、海外のゲームです。ね。いかがだったでしょうか？ Xbox 結構こういうね、攻めたゲーム多いんで、まあ、こういうの好きな方はね、ぜひね、Xbox 買っていただきたいなと。やっぱ日本だとまだまだ少ないんで、持ってる人が。で、ゲームパスっていう、ゲームのサブスク加入すると、これ、月1000円でこういうゲーム遊び放題なんですよ。100本、毎月。はい。なので、すごくお得なんでね。ぜひぜひ、ちょっと Xbox の門を叩いていただければと思います。というわけで、ケンタ店長でした。さよなら。